はい、舞台立つことになりまして、ね、ごめんなさい、なんか私服でね、すいません、ね、すいません、本当に、ね、なんかちょっと恥ずかしい感じもしますけども、まあ、僕たちがね、はい、コントラバスを使うコンビだったらね、断ることができたんですけども、確かにね、漫才がいかんせん手ぶらでできちゃいますからね。そうなんだ、マイク一つでできちゃうというところが ね、勝手がいいんですよ ね、もしよければ、あの僕らの時にも扇子を振っていただけると思いますけど、バロップやってる時、扇子だけ見てんじゃないよ、なんであの人扇子振ってんだろうじゃないんだよ。ね、いやみんな気になってますけどね、よりによって最善のど真ん中で扇子あげちゃダメですよ ね、みんな見ちゃうから、あの拍手ってこう叩くもんですからね、あの太鼓みたいこうじゃないですか初めて見ましたから、こういう叩き方ね、あの言っておきますけど全員見てますから、ね、あれダメですよ、皆さんこっち見ちゃいますから、まあね、盛り上がり方は人それぞれの、ね、盛り上がり方ありますから ね、まあ、いい場所ですね、一応僕たちの横浜横浜っていう名前で書きましたよ、ね、そうなんですよ、はい、漢字で横浜、カタカナで横浜で横浜横浜っていう ね、あの、まあ、クソダサい名前でやってるんですけども、横浜横浜っていうコンビ名なんですよ、ないです、まず売れない名前なんですけど、あの、はいはい、この名前を付けたのがあの事務所の先輩 の関根勤という人間でして、ね、そしたら急になんかセンスある名前に聞こえてくるでしょう ね、人間って怖いもんですね、かっけえだろ、ね、まあそれでやってました、まあ、3年ほど前からですね、はいはい、まあ、横浜を中心に活動させてもらってます、ね、そうなんでございます、だから僕実家の屏風ヶ浦なんですよ、僕は京急の杉田なんですけど、めちゃくちゃ近いんですよ、はい、まあ、だからバロテさん ね、はい、それあのここでやってるよっていうの聞いてたんで、まあ、いつか行こういつか行こうと思って、でもう一方が、高田シャーミンさん小林シャーミンさんですね、小林さんじゃない、宮林さんですか、全然違う、ちょっとね、だから崩して さっきね、もうずっと気になってたよ、ちょっと僕が気になっちゃうんですね、宮林アミです、コーダシャーミンですに聞こえてたんですよ、そうあれちょっと宮林アミって言った方がいいです、宮林アミですって言うとコーダシャーミンです、チラシを見た時に宮林アミって言ってたのコーダシャーミンって聞こえたよと思ってシアミのとかシアミに聞こえたね、きっとね、すいません、もう、ね、こんなことを言ったりとか、さっきね、バロテも調べたんですけど、ね、はい、あのバロテッティが出てきてね、あのサッカー選手が出てくるっていうバロテッティが出てきて、多分ね、皆さん経験あると思うんですけど、一応僕たち横浜を中心に活動しておりましてですね、はい、そうですよ、はい、結構いろんなね、舞台とか立たせてもらったり、テレビ田中さんとかね、はい、FM 横浜さんとかも、まあ、僕ら地元ですから、はい、ね、芸歴が10年目になるんですよ、はい、我々横浜横浜ってコンビ名でやってるんですけど、もし聞いたことがあるよって方いたら大きく手を挙げてもらってよろしいですか、さようなら、いや結構手挙げてくれたでしょうね本当に手挙げたら帰る感じになっちゃいますかね、本当ですか、一応僕たち横浜出身の笑い芸人でしてね、はいはい、まあ、今浅井企画さんでお世話になってやってますけど、そうなんですね、僕こう見えたも横浜緑ヶ丘高等学校卒業ですからね、はい、頭いい、ありがとうございますね、地元だとそういうことになるんですね、歌丸の後輩ね、歌丸の後輩、桂歌丸師匠も緑ヶ丘高校なんですよ、そうなんですよね、で私が富岡高校、今金沢総合っていう場所なんですけども、なくなっちゃった高校なんですね、まあ、ゆずの片割れがそうなんですね、そうそうそう、で僕たち出会ったのが、はい、もう本当杉田駅のところの戸田中学校っていうところの5期生でですね、はい、僕たちそこからコンビ組んで、中2からもコンビ組んでまして、今芸歴10年、小学校井上真央と一緒ですから、はい、お井上真央と向井治も同じ中学校なんて知ってました、浜中学校で、ね、どうもありがとうございましたこれ言ったから OK じゃないでしょう、ね、まあ一応ねここね舞台上げてもらったからね、はいはいはい、ちょっとねネタの方でちょっと1本だけね見ていただきたいと思いますけど、ちょっとやってもよろしいですか、ね、すいませんね、なんか音楽の箱 で音楽を多分聞きに来たと思うんですけどもね、はいはい、すいません申し訳ないですね、でちょっとまあ漫才だとねスタンドマイクとか使ってやるんですけども、はい、ちょっとねやっぱり声も聞こえなそうなので、こんな感じでねちょっとハンドマイクでマイクを使ってねちょっとやりたいと思います、やらせてもらいたいと思います、はい、まあ、一応僕たちご当地芸人横浜横浜としてやってますね、まあ、ちょっと横浜にまつわるネタっていうのをねちょっと一本やらせていただきたいと思いますので、ちょっと温かい目でね、はい、見ていただければと思います、よろしくお願いします、ダメですね、皆さんオンエアバトルのお客さんの顔してますね、やめろよ、オンバト否定するんじゃない、オンバトって言っても分かんねえよ、かなりシビアな目で見てますね、いや温かい目でね、はい、扇子を振りながら見ていただければ、そうですね、よろしくお願いします、はい、俺たちが困ってるなと思ったら一回扇子振るなり、ね、なんなり自分で考えて行動してください、助けるぞっつってねこれやるときはよーって言いながら、そうですね、バロテさんは困るけど僕たちそういうの助かるんで、ね、助かる、それよろしくお願いします、好き勝手やってください、はい、じゃあちょっとネタの方をねちょっとやらさせていただきま す、はい、どうも改めまして横浜横浜と申します、どうも温かい拍手でありがとうございま す私が、ね、横浜市磯子区出身の新村と申しまして、そうですよ、僕はね横浜市金沢区の区長をやってる上中というんですよざっと嘘つきましたけどもね、よーじゃないここだけで意思疎通するんじゃないちゃんとみんなに伝わるようにやりましょう、いいね、まあ僕ら横浜、はい、横浜っていうコンビでやらせてもらって、2人でやってますからね、横浜生まれ横浜育ちなんですけど、はい、まあ、皆さんもねそういう方いると思うんですけど、ね、まあ、たくさんいるでしょうね、やっぱり横浜に住んでると横浜のこと愛しちゃうんですね、まあ、横浜市民って横浜のこと好きな人多いんですよね、すごくいいとこですよね、うん、横浜弁ってわかりますか、あ、横浜弁っていうのがあるんですよ、僕らね横浜横浜だと都内の芸人とか地方から来た芸人、うん、よく言われるんですよね、はいはい、横浜弁って何っていうのが、うん、
まあ、よくあるのが何々じゃんとか言いますね。そう、なんとかじゃんっていうの、これで横浜弁って言われてるんですよね。そうなんですよ、うん、あと言うのがマイタワーの時マリンタワーって言うんですよね。これ言うんですよ、間違いない。それは聞いたことないです。浜っ子の会話なんですよね。浜っ子の会話内で僕マイタワーをマリンタワーって言ったマリンタワーって言うんですよ。いい、よく言われました声のね。これマジでね、浜っ子の会話なんでね、覚えて帰ってくださいね。いや、そんなのないです。今日はちょっとですね、横浜から引っ越す人と、はい、それを止める人っていうのを浜っ子の会話でちょっとやってみたいと思いますね。やってみたいと思いますってなんですかね、これ。おい、お前横浜から引っ越すんだって。何か始まりましたね、これ完全にね。嘘だろ、こんな横浜いいとこなのになんで引っ越すんだよ。おい、黙ってねえで何とか言えよ。まさかの相手役が僕ということで、とりあえず張り切って相手役やりたいと思いますね。うるせえな。うるせえよ。一人でやるのね。先言ってもごめんなさい。一人二役でした、すいません。俺はもう横浜から引っ越すって決めたんだよ。こっちが引っ越す人ね。なんだよそんな言ってきて、うん、マリンタワー早速出たの。マイタワーマリンタワー出ましたね。そんなこと言われても困りのす。いや、困りますみたいに言ったけど、困りのす。横浜 F マリノスですかそれね。お前の横浜愛はどこ行ったんだよ。今の横浜弁じゃないよね。急すぎるだろう。ああ、そんなに急がなくたっていいだろう。急がなくてだよね。急ぐ駅ありますけど、確かにね。俺なんかネギシーよ。どういう感情だよお前。寂しいの。ネギシー、ネギシーだね今ね。いや待て、山手だ、通り過ぎたから。いや待て、山手、おうおう、お前だって俺が石川町なるって分かってただろ。いつからそうだよ。どんどん横浜の方に向かってってんだおい。分かんない。分かんないって思いました。やめて言うな、親父ギャグだ。ただ分かんないよ。分かんないってなんだよ。お前の横浜愛はどこ行ったんだよ。まあね、横浜が好きな二人なんでしょ。じゃあ言わせてもらうぞ、うん、俺は巨人ファンだ。たまにいるけどね、横浜ずっと住んでるの。巨人応援してる人。お前横浜 DeNA ベイスターズが巷でなんて言われてるか知ってるか。なんて言われてんのよ。東海大相模の方が野球強いんじゃないかって言われてんだよ。やめとけよお前。シビアなとこなんだよ今。やってんじゃん。今やったら勝ちで負けるぞ。そんなことないよ。俺だってさ、ああ横浜から引っ越すかどうか、どっち中華がいいか迷ったよ。どっちがいいかみたいな。中華街入ってましたけど。お前には小さい頃、うん、ランドマークハマスタかもしれないけど、なんとなく話した中にランドマークタって横浜スタジアム入ってましたけど、ね、俺はいつかさ、横浜という港町から世界という大海原に羽ばたいてみたいと思ってたんだよ。なんかね、彼には大きな夢があるんでしょう、きっとね。俺どこ行ってもお前のこと忘れない、うん、もちろんこの大好きな横浜のこと忘れないからさ。あ、なんかちょっと感動的な話になってきましたねこれね。感動してって泣いちゃいました。はい、山下公園。すいません、縁が入ってりゃいいみたいになってますけど、ね、右新宿公園。だいぶレベルの低いことやってるこれ。港の見える丘公園。どんだけ出てくるの、縁シリーズ止まんねえなおい。富岡総合公園。かなり地元だよお前。誰もわかんねえよおい。いやおい、約束だぞ。 お前がどこ行っても俺らずっと元町だからな。友達だよ多分。元町中華が今一切関係ねえだろ。サンキューベイブリッジ。それに関してはただただ恥ずかしいだけだけど、聞いててシーパラかけてアリーナ。心配かけてアリーナ。シーパラかけてアリーナってなんだよ。お前と最後に話せてよかった。よかったね。俺これで心置きなく川崎に引っ越せるよ。隣町じゃねえか、いい加減にしろ。どうもありがとうございました。ありがとうございます。すごい、ありがとうございます。一応ありがとうございます。一応僕たち、ね、横浜、はい、横浜という名前でやってまして、はい、僕たちも一応路上ライブとかやってまして、はい、毎月あの第1、第3、第5日曜日昼の2時からですね、あのゆずさんが路上ライブやってたあの伊勢崎町のカトレアプラザ前でですね、路上ライブとかやったりしてます。路上ライブもやってます。あとちょっとツイッターとかね、横浜横浜で検索してもらうとね、いっぱい出てますんで、人の舞台で告知する。バロッテとね、コーダシャーミンを調べた後は、はい、横浜横浜をぜひ。宮林亜美さんですよ。、はい、覚えて帰ってくださいね、はい、というわけで続いては、はい、宮林亜美さんですね。はい、高田シャーミンさんですね。高田シャーミンさんじゃない。互い違いに間違いのやめましょうね。それでは、横浜横浜ステージは以上です。引き続き宮林亜美さんのステージをお楽しみください。どうもありがとうございました。すいません、お邪魔しました。すいません、お邪魔しました。ありがとうございます。